changing again and again. Can't stay, stay in this dead end relation, cause it's fading to gray. I feel everything inside me changes over and over again. Can't wait knowing that our love is wasted. Yeah, wasted.探検してきました。久しぶりに通ったな。だいぶ通行止めになってるってことありましたけど、なんか行けそうな場所も何か所かあってめっちゃ楽しかったですね。仕事前の軽く探検とドライブでした。いやまだまだ楽しいですよ。コペン乗ってるだけであちこちこう行ってみようとか探検してみようとか、ちょっと小雨降ってるんですけどオープンで楽しめます。まあにわか雨みたいなもんなんでね、すぐ、まあもう止んでますけど、場所によってはね、さっきちょっと映ってるかもしれないですけど降ってたんでね。いやでも楽しい。いや本当に、コペン選ぶときにすげえ悩んだことは悩んだんですよ。乗ってからもまあ何回も言ってますけど悩んで、選ぶときにまずね、家族のこととかもありましたけども、まあ皆さんと同じで周囲の目っていうのはやっぱり気になったのは事実ですよ。どこまで行ってもね。ただなりたい自分になるって誰でもなれると思うんですよ。年齢とか関係ないし、今からね、私も56ですけど、全然そこは乗ろうと思って頑張ったら乗れたっていうか、頑張ったわけじゃないですけどね、日々いや乗りたいなって思えることで乗れるようになったし、オープンで走りたいなって思えるようになってオープン走れるようになったし、こういろんなねしがらみとかあるのは分かるんですけど、その環境をね自分で変える努力をしないと、変えようと思わないと、まあ、そこはね何もできないままだと思うんで。だって今もうこれ街中走るんですよ。これからねメイン通り走るんですけど、オープンで走っていこうかなと思ってますし、最初の頃はできなかったかな。だから最初の頃の動画は本当に山の中ですもんね、全部ね、人気のないところ。今だとこうやってねメインストリートだって、まあ、車も人も歩いていないんですけどね、青森は。でもこの街の中をねオープンで走るってすごい気持ちいいですよ。この間も大阪でねほら橋本さんのジープ乗って街中走ったじゃないですか。めっちゃ気持ちいいですよ、晴れた日ね、夕日をバックに。本当にめっちゃ気持ちいい。街の中をこうオープンで走るってすごく気持ちいいことなんだなっていうのはね分かりますよ、やってみると。まあ、これね楽しめる人楽しめない人がやっぱりいるんで、そこはね強制するわけでもなんでもなく、この価値観っていうのは私の持ってる価値観なので、だから私もそういう環境を作ってきただけなんでね、環境を作らないと多分そういうこういうことってできないと思うんで、どんな風に自分で過ごしやすい環境を作るか、なりたい自分のための環境を作るかっていうことだと思うんで、それは日々ね考えて、それで考えるだけじゃ難しいんで、行動してみて、どんなちっちゃなことでもいいですよ。昨日と違うことをこう明日もまた違うことを少しやってみるっていうことだけでいいんですよ。まあダイエットがイメージしやすいかもしれないですね。早く起きる、そしてその次に散歩してみる、でその次にちょっと走ってみる、ちょっ
ちょっとずつちょっとずつやっていくことでいろんなことができるんだと思うんで、いきなりはできないですよ。無理はできないし、ちょっとできるようになったら、朝起きるようになった、そして時間ができるようになった、そしたらちょっと歩いてみようか、歩けるようになった、ね、そしたらちょっと走ってみようかっていう風な具合だと思うんですね。それでも全然変わっていくじゃないですか。いやー、街中気持ちいいですよ本当に。街中ってオープンって、ね、思った以上に気持ちいいですよ。うん、まあ本当にね、青森車少ないんで排気ガスっていうことで考えるとえらいいいですよね。めっちゃいいですよ本当に。そこは重要かな、もしかして。本当に、まあこれメインストリートで今9時半なんですけど、誰も歩いてないですからね。店も閉まってますけど、あ、なんかピーってきた。あ、電池なくなったかな。はい、街の中走ってます。バッテリー切れて今交換しましたね。メインストリート今走ってますよねえ、まあ人がいないんで私は見ることはないんですけど、見られることはまずないですけどね。人がいないんでね、見る人がいないんでないですけどこれ田舎あるあるかな。田舎のオープンカー最高ですよ本当に。街の中でねオープンで走れて、全然ね逆に誰も注目してくれないというねすごいよな、気持ちよすぎですよ。はあ、ということで今日はここまでかな。ではね、めっちゃ気持ちいい。